こんにちは。今からは英語礼拝の時間です。2026年最初の英語礼拝、主の恵みを求めて一緒に参加していきましょう。今日も賛美を持って礼拝に入っていきたいと思います。今日賛美する曲は Here I am to worship。Here I am to worship。一緒に賛美していきましょう。